東京ヤクルトスワローズベースボールアカデミーは野球を通じて心身教育を行う実践型スクール。楽しく体を動かしながら日々成長していく子どもたちのスキルアップをサポートします。スワローズ OB の渡来ヘッドコーチや村中コーチをはじめ経験豊富なスタッフが子どもたちを丁寧に指導。活動場所は東京港区、渋谷区、中央区の3カ所。成長に合わせた4つのコースがあり、それぞれ段階を踏んだ練習を行います。今回は 1,2 年生コースに注目。楽しく野球をするためにルールを覚えたり基本技術を習得していきます。実際どんな練習をやっているのかというと、よーし、ナイスバッティング、ゴーゴーゴー、みんなでボールを打んだよ、取りに行ってね、はい、お、ナイスボール、ナイスボール、アウト。今日は、バックホームゲームというのをやったんですけど、 1,2 年生ですと特にチームに入っていない子が多くて、実際のアウトの細かいルールであったり、どれがセーフでどこに走っていいのかという子がまだわからない、人が多いので、あ、ちょっとなんか不安そうな顔してたら一度止めて、今の、プレーはこうだったんだよとかっていうことが、まずあのなんていうんですか、野球の導入の部分では大事だなと思っていたので、ルールも楽しみながら覚えていこう。なかなか実際に今のがどういうプレーなのかっていうのを言葉で説明できる子どもっていうのは少ないと 1,2 年生思うので、起こったことに対して自ら発言して、今の起こったプレーとかっていうのを自分で多分言えるようになればもっともっと上達すると思うので、野球のルール分かる子も分からない子も、相乗効果があるような試合の導入のメニューかなと今日やったのは思います。